酔いを軽減できるっていうのは、まあ、サプリメントである程度可能なんですかね。可能です。可能です。こんにちは。こんにちは。メックさんの小宮山です。もうあの登場シーンやめちゃいました。すいません。滑ってますね、今僕。すいません。というわけで今日なんですけど、二日酔いにならないサプリメント戦略ということで、はい、まあ、今はね、こう海、はい、そうですね、バーベキューやったりとか、もうお酒飲む機会やっぱ多いと思うんですけど、はい、まあ、飲みすぎてめっちゃ次の日気持ち悪いとか。はい、あると思うんですよね。で、まあ、結構体質で片付けられちゃうところがあると思うんですけど、うん、持ってる体質を最大限引き上げて、なるべくできることなら二日酔いにならずに、まあ、元気に楽しめる体づくりというのができるのかどうかと、はい、いうことをまた宇田川さんに教えてもらいたいなと思います。まずその二日酔いを軽減できるというのは、まあ、サプリメントである程度可能なんですかね。可能です。可能です。はい、聞きましたか。可能です。はい、ありがとうございます。なるほど、はい、ということで、まあ、その二日酔いにならないにはどういうところをこう、はい、機能を良くしていくといいかっていうのはあるんですか。まあ、機能としては、まあ、やっぱ肝機能には肝臓ですね、はい、なってきますね、はい、肝臓、まあ、その肝臓を良くしていく、はい、二日酔いにならないためには、まあ、アルコールを、まあ、素早く、まあ、分解する、まあ、ちゃんと分解でき、はい、できてるかどうか。まあ、小宮さんはちょっと飲めないね。もう全然飲めないんだよね。マジであのビール2杯でトイレで吐いちゃうっていう、ね、弱なんですよ。弱そんな弱な僕でも3杯ぐらい飲めたんですかね。じゃあね、3杯いけるかもしれないですね。いけるかもしれない、はい、僕も試してまた報告したいと思います、はい、これはぜひぜひ、はい、その分解するためにはこうどういう、はい、分解するためにはビタミン、はい、ミネラル、こいつらの助けを借りて分解をサポートしてもらう感じですね。なるほど。で、必要な、まあ、ビタミンとかミネラルというのをサプリメントでちょっと補っていこうと、はい、そうですね。どういったサプリメントが有効ですか。はい、1つ目、まず1つ目が亜鉛、はい、亜鉛です。なるほど、はい、ミネラルの亜鉛になります。亜鉛ですね。はい、ですね、亜鉛に関しては、アルコール、まあ、飲みますね、アルコールを、アセトアルデヒドっていう物質に、次分解するんですけど、そこの分解する過程の時に亜鉛が必要なんですね。ここの代謝で亜鉛が不足してると、ここの代謝がうまくいかないっていうことになります。はい、はい、うまくいかないんで、それが残って二日酔いになると。そうですね、アルコールがうまく分解されず、すごい酔った状態が続いてしまうと、はい、というわけで、まあ1つ目が亜鉛。2つ目、はい、2つ目が、ビタミン B 群、まあ、特に、ナイアシン。ナイアシン。ナイアシンが、非常に大事。ナイアシンはどういった効果があるんですか。このアセトアルデヒドから、酢酸っていうのに、おお、なるほど、分解されていくんですけども、はい、分解する代謝の過程で、まあ、特にナイアシンですね。まずアルコールからアセドアルデヒドまでに亜鉛が必要で、はい、でアセドアルデヒドから酢酸へ行くときにナイアシンが必要。特に、まあ、ビタミン B 群で B 群、取ってもらうといいのかなと。最後3つ目、はい、はい、3つ目がですね、いろんなちょっとサプリというか成分が入っている、はい、リバーリフレッシュっていう。リバーリフレッシュ、はい、まあ、ナウフーズっていう、めっちゃ怪しい名前ですけど大丈夫ですか。リバーでも肝臓です。肝臓。あ、なるほど。肝臓をリフレッシュするために必要なものがぐしゃっと入ってる、はい、サプリがあるんで、まあ、これを取ったら、まあ、怪しい名前っすね。手っ取り早いと。信じるか信じないかはあなた次第。すいません。はい、まあ、リバーリフレッシュ、まあ、これに関してはですね、はい、まあ、解毒、まあ、アルコールが、まあ、毒素になってくるんですけど、体にとっては、その解毒のための、まあ、成分がたくさん入ってる、はい、グルタチオンとかシステインとか、メチオニンとか、まあ、いろんな他にもハーブ系が入ってたりするものですね。それで解毒をしていこうと。そうですね、グルタチオンとかが入っているので、解毒をサポートしてくれる。解毒ができないんで、まあ、気持ち悪いってことですよね。そうですね、まあ、このおすすめの3つ、はい、亜鉛、ナイアシン、はい、リバーリフレッシュは概要欄に URL を貼っておきますので、はい、まあ、そちらぜひ参考にしてもらえたらなと思うんですけど、これはあれですかね、お酒を飲む前に飲むべきなのか、はい、お酒を飲んでやべえ二日酔いになるなって感じたら取るべきなのか、はいはい、エブリデイで飲むべきなのか、あ、まあ、お酒を飲む日に
飲んでもらいたいので、飲む前に、そうですね、飲む前に、飲む前に飲む、まあ、最悪飲んだ後、最悪飲んだ後でも、はい、飲んだ後でもギリギリ間に合うと、はい、全然そこは大丈夫です、はい、そういう飲み方でやっていただけると、はい、次の日も元気に遊べるし、はい、仕事にも行けるし、そうですね、ということで、はい、楽しい毎日を送れるんじゃないかと、はい、ぜひちょっと小宮山さんにやってもらえたら試してみたいなと思いますので、やってもらいたいと思います。またこの動画がですね、参考になったなという方はぜひチャンネル登録、高評価、いいね、よろしくお願いします。お願いします。二子川さんのインスタグラムもですね、たくさんいい情報が載ってますので、そちらもぜひご覧ください。というわけで今日も最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。結局サプリも腸内環境悪いとあれなんですかね、効かない、あんま効かないんですよね、はい、腸内環境、腸内環境やっぱ大事ですね。チョコしか食べさんは最悪まあ悪玉菌は多いですねこれやっぱ砂糖も大好きな悪玉菌が、砂糖なんてダメですか、最悪砂糖食べます依存症の方ですね。